魔法の言葉。堪忍は一生の宝。徳川家康。困難な時こそ忍耐強く乗り越えることが後々の大きな財産となる。怒りは敵と思え。願いが正しければ時至れば必ず成就する。滅びる原因は自らの内にある。樽を知る者は富む。約束は守れ。たとえそれが不利な約束であっても。恩は石に刻め、恨みは水に流せ。受けた恩は石に刻んで忘れず、受けた恨みは水に流して忘れよう。一日を大切にせよ。今日の二度はなし。過去を悔やむより、未来を憂うより、今を生きよう。今はゆっくり休もう。